俳優伊藤沙莉が主演を務める連続テレビ小説虎に翼が集う前8時 NHK 総合土曜日は1週間の振り返り、月金前7時30分 NHKBS BS プレミアム 4K の第13話が17日に放送され、米の幼少期を演じた早瀬憩恵に注目が集まっている。第13話では米、土井詩織の壮絶な生い立ちが明らかに。放送直後の朝一では MC 陣の朝ドラ受けが恒例だが、この日は番組冒頭からそのまま企画へ。画面横のテロップで米さんの断層の理由にとさらりと対応した。